映っちゃうからダメだよかな。2番。2番ね。2番。どうしよう。かわいい。ごめんなさい。番組史上初ですね。どうしました、太陽さん。太陽さん、いい加減にしてください。勘弁してください、時々。太陽ムズムズしたんはまあしゃあないけどさ。そうね、そうね。ああ、びっくりした。どれでもええか。